海斗。母さんあんま良くないんだ。なんか見えてるんやないの？でも京子の母さんって豊神様やろ？しないよ。ぬくもりはもう感じられない。そうぬくもりじゃなくても心のぬくもりがあるの。足りない。あんたまた服のまま海に入ったつね。京子に京子の命にもうずっとつながって神様がいるとこ知ってるからね。